なんか猫が顔を洗っているような感じになっていますね。犬の秘密基地なん始まるよ。他人のベッドをこっそり使う板暮さん、どうも犬の秘密基地です。アーロンくんベッドはみんなに人気なようですね。そしてルチアノくんは自分のベッドかのように使いこなしています。なんか猫が顔を洗っているような感じになっていますね。マルチーズのベリーちゃんとマルプーの琥珀くん一緒にまったりしています。ベリーちゃんからの琥珀くん。そして雨の中、ちょっと大きな柴犬のソラくんが合流しました。早速ルチアーノくんと挨拶をして、こっそりベリーちゃんお尻を嗅いでいますね。で、ちゃっかりトイプードル豆くんは空いたアーロンくんベッドを使っちゃっています。極楽。ソラくんはアメコのアーロンくんとも挨拶をしています。で、ふうさんの方はというと、こっそりそらくんベッドをチェックしています。マルチーズのベリーちゃんとマルペキのバノくんですね。白丸カップルとなります。でもバノくんは相変わらずクールでいます。だいぶ皆さんお昼過ぎてから賑やかになってきたでしょうか。アーロンくんは相変わらずの表情ですね。そして横からルチアーノくん。ではでは、アーロンくんにはおやつをあげます。ルチアーノくんが横から狙っています。皆さんワイワイと遊んでいるようですけども、ボールくんは後ろで待機しています。しばらくしたら、ボールくんやっぱりアーロンくんの後ろからこっそり様子を伺っています。今日は雨が降っていて、天気予報ではしばらく雨が続きそうですけども、ワンちゃんたちは全く気にしてません。犬の秘密基地は飼い主様のご希望があればワンちゃんの様子を動画で配信しています。それと私プーさんの動画ブログも時々配信していますので見てください。よろしければチャンネル登録もお願いします。